皆さん、こんにちは。今日もホストの岡田が皆さんをご案内します。今日は JLPTN3 レベルのリスニング練習を皆さんと一緒にやっていきます。今回のテーマは木材工場で10年間働き続けてきたある方の経験についてです。知らない言葉や文法が出てくるかもしれませんが、最後まで聞いてくださいね。最後に今日出てきた文法のまとめもしますので楽しみにしていてください。今日のゲストは川口さんです。木材工場で10年間ずっと働き続けてきた方です。こんにちは、川口です。緊張していますが、今日はよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。それでは早速質問していきますね。まず最初に川口さんはどうして木材工場で働こうと思ったんですか？高校の先生に工場見学に連れて行かれたのをきっかけに、興味を持ったんです。へえ、それは意外でした。具体的にはどんなところが印象に残ったんですか？大きな丸太が機械の中でどんどん板になっていく様子が、とてもかっこよく見えました。なるほど。実は私も子供の頃、工場見学が大好きな子供だったんです。では、実際に入社してすぐの頃は、どんな仕事から始めたんですか？最初は、木くずの掃除や道具の片付けといった、地味な仕事しかさせてもらえませんでした。それは正直なところ、ちょっと物足りなかったんじゃないですか？正直、そう感じることもありましたが、その分、先輩の動きをよく観察していました。観察って大事ですよね。私も新人の頃、先輩の話し方をよく真似していました。それで、川口さんが初めて機械を任されたのはいつ頃だったんですか？入社から半年ぐらい経ってからです。最初は緊張して手が震えました。緊張しますよね。その気持ち、よくわかります。何か失敗してしまったこともありますか？はい。板の厚さを測り間違えて、貴重な材料を無駄にしてしまったことがあります。それは落ち込みますね。その後、どうやって気持ちを立ち直らせたんですか？先輩が怒らずに、正しい測り方を、時間をかけて丁寧に教え直してくれたんです。先輩のおかげで、失敗を怖がらずに続けられるようになりました。先輩の存在って本当に大きいですよね。他にも工場ならではの大変さはありますか？工場の中は木くずが舞うので、最初は喉がすぐに痛くなりました。それは辛いですね。当時からマスクとかはつけていたんですか？つけていましたが、慣れるまでは、それでも息苦しく感じていました。それでも、経験を積むに従って、体も少しずつ慣れていきました。体も慣れていくものなんですね。少しずつ。今はもう平気になりましたか？はい。今でも、まだ改善しつつある部分はありますが、だいぶ楽になりました。先ほどの改善しつつあるという話、工場の設備とかも関係あるんですか？そうなんです。集塵機が新しいものに変わって、木くずがかなり減りました。それは、そこで働く人たちにとって、とてもありがたい変化ですね。では、木材工場の仕事の中で、体力的に一番きついのはどんな作業ですか？重い丸太を運ぶ作業です。特に夏は、汗が止まりがたいくらい暑いです。それは大変です。私も夏の屋外イベントで似たような汗だくの経験があります。
そんな中でも休憩はしっかり取れるようになっているんですか？はい。夏場は1時間ごとに必ず休憩を取ることになっています。それなら安心ですね。体調管理は工場全体でしっかり気をつけているんですね。川口さんが少しずつ仕事に慣れてきたと感じたのはいつ頃でしたか3年目に入ったあたりから少しずつ自信が持てるようになりました。？3年っていうのは一つの区切りとしてよく聞く数字ですね。では、その頃から任される仕事の範囲も少しずつ広がったんですか？そうですね。木材の乾燥具合を見て、加工の順番を決める仕事も任されました。それは長年の経験がないとなかなかできない判断ですね。乾燥が足りないうちに加工してしまうと、木が反ってしまうこともあるんです。奥が深いですね。私もそういう目に見えない知識にすごく興味があります。そういう木を見る目はどうやって身につけていったんですか？毎日、丸太の切り口を観察していると、少しずつ木目の癖が見えてくるんです。なるほど。毎日地道に続けることで見えるようになる世界があるんですね。新しい種類の木材を扱うたびに、また一から学び直すこともあるんですか？そうですね。木の種類が変わるたびに、硬さや反り方の癖が全然違うんです。つまり、10年経った今でも、まだ学び続けているというわけですね。はい。木材相手の仕事には、これで完璧だというゴールが、そもそもないんです。それって、川口さんが飽きずに続けられる理由でもありそうですね。ちなみに、初めて後輩ができたのは何年目ぐらいのことですか？ちょうど5年目に、初めて後輩の指導を任されました。教える立場になると、それまでとは違う難しさがありそうですね。そうなんです。自分が分かっていることを、言葉で説明するのが難しかったです。わかります。私も自分の仕事のやり方を人に教えるとき、同じことを感じました。実際に後輩を指導するときに心がけていたことはありますか？自分がされて嬉しかったように、失敗しても頭ごなしに怒らないようにしていました。川口さんが受けた先輩の教え方が、そのまま次の世代に受け継がれているんですね。後輩にはどんなことを一番先に覚えてほしいと思っていましたか？まずは安全のルールを体に染み込むまで覚えてほしいと伝えていました。やっぱり安全第一なんですね。工場ならではの特有の危険もあるんですか？はい。刃物を使う機会が多いので、指を怪我する危険は常につきまとっています。聞くだけでちょっと緊張してしまいます。ルールを守るべき理由がよくわかります。危険な機械の前に立つとき、どんなことに一番気をつけているんですか？眠くても疲れていても、機械の前では絶対に集中を切らすべきではないんです。その気持ちの切り替えって最初からすぐにできるようになったんですか？いいえ、最初は難しかったです。作業着に着替えるたびに、意識を切り替える練習をしました。それは面白い工夫ですね。私も仕事前に深呼吸で気持ちを整えることがあります。この10年の中で一番記憶に残っている出来事は何ですか7年目に大きな注文が入って、機械をフル稼働させた時のことです。フル稼働の時って普段とはやっぱり全然違うんですか？はい。人手が足りなくて、
私も先輩の分まで、休みなく動かなければなりませんでした。それは大変でしたね。体力的にも精神的にも限界に近かったんじゃないですか？正直、あの1週間は毎日、家に帰るとすぐ眠ってしまうほどでした。それでも途中で投げ出さずに頑張れたのはどうしてですか？お客さんが楽しみに待っている注文だと聞いていたので、それだけで頑張れました。誰かのために頑張れるって素敵なことですね。私もそういうところ見習いたいです。それで、その大きな注文は最終的に無事に終わったんですか？はい。締め切りに間に合って、お客さんからお礼のメッセージをもらいました。それは嬉しいですね。頑張った分だけやりがいもきっと大きかったんですね。そうですね。あの経験があったから、今の自信につながっていると思います。では、工場の中で川口さんが一番好きな瞬間はどんな時ですか？やっぱり、仕上げが終わって、木目が綺麗に出た瞬間が、一番好きです。それは、想像するだけでも気持ちよさそうです。私も、その瞬間を見てみたくなりました。自分が加工した木材が、その後実際にどう使われるか、知ることもあるんですか？たまにですが、完成した家具の写真を見せてもらえることもあります。実際にそれを見たときは、どんな気持ちになるんですか？自分の仕事が、誰かの生活の一部になっていると実感できて、とても誇らしいです。それは素敵な感覚ですね。ものづくりの仕事ならではだと思います。少し聞きにくいのですが、辞めたいと思ったことはありましたか？正直、体がきつかった2年目の冬に、少しだけ、そう考えたことがあります。さて、ここで一旦、リスナーの皆さんへの質問タイムにしたいと思います。皆さんは、もし10年間同じ仕事を続けるとしたら、どんな仕事を選びますか？それから、これまでで一番大変だった季節はいつでしたか？というのも気になります。もしよかったら、ぜひコメント欄で教えてくださいね。それでは、そろそろ川口さんとの話に戻りたいと思います。先ほど話に出た辞めたいと思った冬の話、もう少し詳しく聞いてもいいですか？はい。寒さで体が固まって、機械の操作がうまくいかない日が続いたんです。それは体だけでなく、心も一緒に疲れてしまいそうですね。実はその冬に、同僚が機械で指を軽く切ってしまうという事故があったんです。それは聞くだけでも怖いです。幸い、大きな怪我にはならなかったんですか？幸い、指先を数針縫うだけで済みましたが、その場にいたみんな真っ青になりました。その出来事は、川口さん自身の気持ちにも何か変化を与えたんじゃないですか？はい。あの日から、慣れてきたと思う時こそ危うないと考えるようになりました。慣れが油断につながるというのは、どんな仕事にも通じる話だと思います。私も慣れてきた作業ほど確認をおろそかにしがちだなと正直反省しています。その事故の後、工場では何か具体的に変わったことがありましたか？はい。作業を始める前に、必ず声を出して指差し確認をすることになりました。声を出す確認って地味に見えますが、実は効果が大きそうですね。はい。実際、あれから大きな事故は一度も起きていません。それは何よりです。安全のための工夫がちゃんと結果につながっているんですね。
その事故をきっかけに責任感みたいなものも何か変わりましたか？はい。自分の作業が周りの人たちの安全にもつながっていると強く感じました。それから数年経って川口さんの工場での立場はどう変わっていったんですか？そして8年目に新人研修の担当を任されるようになりました。そこまで担当を任されるって信頼されている何よりの証拠ですよね。そう言ってもらえると嬉しいです。研修ではあの事故の話も必ずしています。そういう実体験を交えた話は新人さんの心にも残りやすそうですね。そう信じているので、毎回できるだけ具体的に話すようにしています。研修を担当するようになって自分自身の成長を感じることもあるんですか？はい。誰かに教えることで、自分自身の作業を見直すきっかけにもなっています。教えることは学ぶことでもあるって本当によく言いますものね。10年目を迎えた今、木材工場での仕事は川口さんにとってどんな存在ですか？今では、単なる仕事というより、自分の一部のように感じています。それだけ深く木材という存在と向き合ってきたということですね。素晴らしいです。これから工場での仕事で目指していきたい目標はありますか？いつか、若い人が自分から機械の仕組みを説明できるくらい、育てたいです。それは、川口さんが先輩からもらったものを次の世代に返すということですね。まさに、その通りです。恩返しのつもりで、毎日指導に取り組んでいます。素敵な循環ですね。それを聞いていて、私まで温かい気持ちになりました。これから木材工場で働いてみたいという人に何か伝えたいことはありますか？最初は地味な仕事ばかりでも、腐らずに続けてほしいと思います。その言葉は、これから始める人にとって、きっと心強いと思います。もう一つ、体の使い方で後輩に必ず伝えていることはありますか？重いものを持つときは、腰ではなく足の力を使うべきだと繰り返し伝えています。それは、体を長く、バーゲージに使い続けるためにも重要なことですね。はい。腰を痛めてしまって、結局辞めていった先輩を何人も見てきましたから。それは、実際に経験した人だからこそ言える重い言葉ですね。家族は、川口さんの木材工場での仕事についてどんな風に見ているんですか？最初は心配していましたが、今では家の棚を作ってと、よく頼まれるくらいです。それは微笑ましいですね。家族のために作る一品って特別ですよね。そうですね。工場での仕事とはまた違う、温かい気持ちを込めて作っています。家でも工場でも木と向き合う時間を川口さんは大切にしているんですね。10年間を振り返ってみて、当時の自分に何か声をかけるとしたら何と言いますか？焦らなくても大丈夫、少しずつでいいからと、そう伝えたいです。あの木くずの掃除から始まった10年が今の川口さんを作っているんですね。本当にそうです。地味な作業一つ一つが、今につながっていると感じます。今日は本当にたくさんの貴重なお話をじっくり聞かせていただきました。こちらこそ、こうして話す機会をいただけて、本当に嬉しかったです。最後に聞いてくださっているリスナーの皆さんへ何かメッセージはありますか？どんな仕事も、続けるうちに見えてくる景色があると思います。
応援しています。温かいメッセージ、ありがとうございます。川口さん、今日は本当にありがとうございました。こちらこそ、今日は本当にありがとうございました。さて、皆さん、今日のエピソードはいかがだったでしょうか？木材工場の仕事について何か新しい発見があったなら嬉しいです。もし感想があれば、ぜひコメント欄で聞かせてくださいね。それでは、今日出てきた文法をここでおさらいしていきましょう。今日の話の中で知らなかった文法はありましたか？答えを言う前に少し考えてみてくださいね。では、今日出てきた文法を順番に一つずつ振り返っていきましょう。一つ目は、をきっかけにです。先生に連れて行かれたのをきっかけに興味を持ったんでしたね。二つ目は、おかげです。先輩のおかげで失敗を怖がらずに続けられるようになりました。三つ目は、に従ってです。経験を積むに従って体も慣れていったんでしたね。こういう時間の経過を表す言い方ってストーリーにすごく合いますよね。四つ目は、つつあるです。設備は今でも改善しつつある部分があるという話でした。五つ目は、ようになるです。3年目あたりから自信が持てるようになったんでしたね。6つ目はがたいです。夏は汗が止まりがたいくらい暑いという話がありました。どの文法も実際の経験があるからこそ自然に出てくる表現だと思います。7つ目は旅にです。木の種類が変わるたびに癖が全然違うんでしたね。8つ目はうちにです。乾燥が足りないうちに加工すると木が反ってしまうんでしたね。9つ目はべきです。機械の前では集中を切らすべきではないという話でした。こうしてみると安全に関わる文法が多いのもこの仕事らしいところですね。10個目はてほしいです。後輩には安全のルールを覚えてほしいと伝えていましたね。11個目はことになっているです。夏場は1時間ごとに休憩を取ることになっていましたね。そして最後12個目はわけだです。10年経っても学び続けているというわけでしたね。以上、今日出てきた12個の文法でした。いくつ覚えていましたか？全部覚えていなくても大丈夫です。何度も聞いて少しずつ身につけていきましょう。これからも一緒に JLPTN さんに向けて頑張っていきましょうね。今日の川口さんの話のように続けることがいつか自信につながっていくと思います。今日も最後まで聞いてくださって本当にありがとうございました。この番組が皆さんの日本語の勉強にとって少しでも助けになっていたら嬉しいです。他のエピソードでもいろいろな仕事のお話を紹介していますので、ぜひ見てくださいね。次回はまた違う分野で働いている方のお話を皆さんにお届けする予定です。次はどんな仕事のお話になるか今から楽しみにしていてくださいね。よかったらチャンネル登録や高評価もいつも応援の印にお願いしています。コメント欄に書いてくださる皆さんの感想もいつも励みになっています。今日、川口さんが話してくれた木くずの掃除の話、私も忘れずにいたいと思います。小さな仕事の積み重ねが大きな自信になるというのは、勉強にも同じことが言えますね。皆さんも
今日覚えた文法を焦らずに少しずつ自分のものにしていってください。それでは、今日のエピソードはこのあたりで終わりにしたいと思います。改めまして、川口さん、今日は貴重なお話をありがとうございました。そして、リスナーの皆さんも最後まで一緒に聞いてくださってありがとうございました。それでは、皆さん、また次のエピソードでお会いしましょう。さようなら、また今度。